てですね、もうこのトークセッションもそろそろ、終わりの時間が近づいてまいりました。最後にですね、今まではこのデトロイトビカムヒューマンを題材に、個人はそして社会はさらにその先はそして人間らしさはっていうお話をしてきたんですけど、最後はですねこういったデトロイトのような作品とか、あとはですね SF っていうものそのものであったりとか、またはですねクリエイターのそういったイマジネーションっていうのがこれからの社会 AI 社会っていうものが来るって言われている中で、どういった役割を担っていくのかっていうお話をですねしていきたいと思います。まずですねデイビッドさんにお話を伺いたいんですけど、最初の方でもですねおっしゃっていたようにデトロイトビカムヒューマンってこう作るときに僕もプレイしていて思ったのがものすごいリアルだなと、もしかしたら本当にこんな2038年来るんじゃないかなっていうようなちょっとワクワクしながらですねプレイしてたんですけど、そんなリアルな作品を作るにあたってですね、先ほどテクノロジーとかについてもいっぱいリサーチしたというふうにおっしゃってたんですけど、もう一度ですねどんなふうにこれを作品を想像したのか、そのイマジネーション源泉みたいなところをですねちょっと簡単にでいいんですけどご説明いただけないでしょうか。Oh, the source of inspiration was really to talk about human beings, to be honest, maybe more than AI. It's a game about ourselves. It's about our society. It's about how we relate to each other and all the conflicts that may happen in our society. So that was really the initial source of inspiration, and just using, you know, androids as the alibi to talk about all these things. But I think all in all, technology is really fascinating. It's, I dedicated my life working with technology, so I'm of course really fascinated by it. And at the same time, it can be something very scary. And I think it's the role of fiction to anticipate maybe the bad things that may happen in the hope that we are going to avoid that. It's like warning people, look, this is what's going to happen if you don't pay attention. So please pay attention now, because 20 years from now, it will be too late. So there are many books, and that's the kind of science fiction that I love. I'm a big fan of 1984 in a different style, different genre, but I think that 1984 really announces the world that we currently live in. And I hope that Detroit Become Human doesn't announce this world. Or maybe, I hope that we will see artificial intelligence becoming a new intelligent race, but I hope that we will be able to manage our relationship to technology in a more intelligent way. ありがとうございます。未来を想像する上でですね、作品が与える影響というところでお話しいただいたんですけど、そういったですね、作品を作るにあたってゲームっていうものを通してですね、一体どういった体験がプレイヤーの中でその作品を通して生まれるのかっていうところについてお話しいただけないでしょうか。 Well, for Detroit, I really chose to use video games as an art form. I didn't want to create a game that would be about, you know, fighting and about violence and about all these things. I wanted to use the mediumto talk about something that I found meaningful and important, the same way I would have done a book or a film. And it's very interesting to see that most people agree with the fact that a film or a novel can be about very serious things, but a game may be just entertainment. So my approach with games this time was to say, let's try to create something that I find meaningful. I spent 2 years doing research, reading books, talking to people, trying to, you know, really understand what I was talking about and create something that would make sense. And that's how I see the future of this medium. Hopefully, it will become a form of expression and maybe even a form of art. ありがとうございます。続いてですね、三宅さんにお話を伺いたいと思います。デイビッドさんはですね、作品を通してですね、SF という作品を通して、イマジネーション、こういった先の未来をどう想像していけばいいかっていうのを提示してくれたと思うんですけど、三宅さんは実際にゲームの AI を開発してですね、僕たちにそのゲームを通してその新しい技術でですね、未来を体験できるようなそういったことをですね、してくれているのかなというふうに思っています。で、そんな中でですね、三宅さんはこれから先、ゲーム AI の研究開発を通して一体どういうAI を目指していきたいか、どういった研究開発をしていきたいと考えているのか、お話を伺いたいと思います。はい、僕の最終的な目標はやっぱりそのキャラクターに自我を持たせたいっていうところがあるんですね。でそれによって、人工知能を作ってると何が面白いかっていうと、人間をどんどん相対化してみることができるんですね。
で今世界中でいろんな争いが起こってますけど、やっぱりそれは人間だけがそこにいるという意識が強すぎるんだと思うんですね。だからこの世界を人間だけじゃない対等な人工知能を入れることによって、まあ、どんどんその人間の知能っていうのが、まあ、孤独な頂点ではなく、まあ、相対的な AI と並ぶような知性だということを、まあ、見せていきたいと。でデジタルゲームっていうのは人工知能と人間が出会う最初の場だと思ってます。でこれからデジタルゲームっていうのは実そのスクリーンだけじゃなくて IoT や 5G のようないろんなテクノロジーで現実世界そのものに広がっていく、まあ、皆さんご存知のイングリスやポケモン GO もそうなんですが、あの街全体がどんどんゲーム機になっていく世界になると思うんですね。でそこにいる AI たちっていうのは本当に我々のすぐそばにいるようなキャラクターとして、存在していくと。でその時になって我々は初めてその自分たちの身体と知能を対等に持った AI と出会うことによって、そこにこれまで の, その先ほど言ったようなその、自分の知能というのをもう一回相対化してみるチャンスをどんどん与えていくことができるメディアだと。つまりその、ジョージ・オーウェルの1984の現代版がまさにデトロイト・ビカム・ヒューマンだと思うんですけど、でその人工知能を体験するっていうことが与えられたように、僕のゲームっていうのは、まあ、作るゲームっていうのはその人工知能との出会いっていうのをですね、与えていくことで知能感というものをどんどん変えていくような体験を与えていきたいなと考えています。ありがとうございます。それではですね、最後に大沢さんに伺いたいんですけど、今ですね、お二人がクリエイターとしてまたですね、研究開発者としての立場からお話ししていただきました。それぞれですね、いろんなことを思い描いてて、これから先もですね、生まれてくるサイエンスフィクション SF にはいろんな可能性がですね、まだまだあるんじゃないかなというふうに思いました。そういった中でこれからの社会、未来の社会を考えていく上で、私たちは SF からですね、さらにどんなヒントを得ることができるのか、どんなふうに SF が社会と関わっていくことができるのかというのをですね、最後にお話しいただきたいなと思います。ありがとうございます。SF はまあ、一つの価値として言われるのはやっぱりその非常に相対的な視点を持ってくるということでして、それは例えば非常に子ども向けの SF、 例えばドラえもんとかであっても、まあ、そうした視点をすごい持っていると。だからそれって何ていうか、例えば一つの方向にこう思考ってどうしても人間固まりがちなところに、いや、あなたの考えているのとは別の方向性もあるんだよっていうふうにちょっと外してくれるというところが大きいと。で、要するにだから SF っていうのはある種の未来予想図と言われがちなんですけど、そうじゃなくてこういう可能性があり得る可能性の未来のいくつかの像を与えてくれるんだっていうふうに考えて、その中からまあ自分の好きなものを見つけていければいいんじゃないかな、そういうその手助けになれば一番ありがたい形なんじゃないかなというふうに思っております。僕はある種 の, その社会におけるコンサルの役割ですかね、要するに人類のコンサルの役割として SF があるんじゃないかなというふうにちょっと思っております。はい、ということでですね、ここまで、お話ししていただきました。もっと話していただきたいんですけど、残念ですながらですね、そろそろお時間が、迫っていますのでですね、これでですね、終了したいと思います。90分間ですね、皆様ですね、最後まで長い間お話ししていただき、誠にありがとうございます。